板垣退助や西郷隆盛らによる殺土倒幕の密約。イントロダクション。幕末の日本は、強力なリーダーシップと戦略的な同盟が、重要な時期でした。その中でも、薩摩藩の西郷隆盛と土佐藩の板垣退助が結んだ、殺土倒幕の密約は、幕府打倒の大きな一歩となりました。この動画では、ずんだもんと四国メタンの対話形式で、この密約の背景と重要性について探ります。密約の背景。なんで西郷隆盛と板垣退助は密約を結んだのだ。それは幕末の日本が大変な混乱期だったからよ。幕府の力が弱まって各藩が独自に動き始めたの。特に薩摩藩と土佐藩は幕府を倒して新しい政府を作ろうと考えていたのよ。へえ、それで密約を結んだのだな。でも他の藩も同じようなことを考えてたのだ。もちろんいろんな藩はそれぞれの考えを持っていたんだけど、薩摩藩と土佐藩は特に積極的だったの。そして薩摩藩の西郷隆盛と土佐藩の板垣退助は実際に行動に移すために密約を結んだのよ。なるほどなのだ。でもどうして薩摩藩と土佐藩が特に目立ったのだ。それは薩摩藩と土佐藩が強力な軍事力と優れたリーダーシップを持っていたからよ。特に西郷隆盛と板垣退助はカリスマ性と戦略的な思考があったわ。彼らは幕府の弱体化を見逃さず迅速に行動に移したのよ。殺土倒幕の密約の内容。じゃあ実際にどんな内容の密約だったのだ。殺土倒幕の密約は主に3つのポイントから成り立っていたわ。1つ目は薩摩藩と土佐藩が協力して幕府を倒すこと。2つ目は新しい政府を設立するための計画を共有すること。そして3つ目は互いに軍事的な支援を行うことよ。ふむふむ、なるほどなのだ。具体的にはどうやって協力したのだ。具体的には情報の共有や軍事行動の調整が行われたわ。例えば薩摩藩が持っていた最新の武器や戦術を土佐藩に提供したり、逆に土佐藩が持っていた情報を薩摩藩に共有したりしたのよ。でもそれって簡単なことじゃないのだ。どうやってそんなにスムーズにできたのだ。そうね、確かに簡単ではなかったわ。でも西郷隆盛と板垣退助はお互いに信頼関係を築いていて、それが大きな助けになったの。彼らはお互いの強みを生かしながら目的に向かって一丸となって進んでいったのよ。へえ、信頼関係って大事なのだな。でも他の藩はどう思ってたのだ。他の藩も少なからず影響を受けたわよ。特に薩摩藩と土佐藩の動きが成功すれば自分たちもその流れに乗ろうと考える藩も多かったわ。密約の影響とその後。この密約が結ばれたことで何が変わったのだ。この密約が大きな転機となって薩摩藩と土佐藩の連携が強化されたわ。それによって幕府に対する反乱がさらに強力になったの。そして最終的には1868年の明治維新につながったのよ。すごいのだ。じゃあこの密約がなかったら明治維新もなかったってことなのだ。そうとも言えるわね。殺土倒幕の密約は日本の歴史において非常に重要な役割を果たしたわ。でも明治維新って具体的に何が変わったのだ。明治維新は日本の政治、経済、社会の全てに大きな変革をもたらしたわよ。まず幕府が倒されて天皇中心の新政府が樹立されたわ。そして封建制度が廃止されて近代的な国家体制が整えられたの。さらに西洋の技術や文化が取り入れられ急速な近代化が進んだのよ。へえ、そんなにたくさんのことが変わったのだな。そうよ。殺土倒幕の密約がなければこれらの変革も実現しなかったかもしれないわね。まとめ。板垣退助と西郷隆盛による殺土倒幕の密約は、幕末の混乱期において新しい政府を樹立するための重要な一歩でした。この密約が結ばれたことで、薩摩藩と土佐藩の連携が強化され、最終的には明治維新という大きな変革をもたらしました。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは日本の侍に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。日本の歴史に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。